皆さん、こんにちは。今日は埼玉県が誇る4大銘菓を徹底解説。一度は食べたくなる絶品和菓子をご紹介します。その昔、江戸と地方を結ぶ重要な街道が通っていた埼玉。旅人たちの舌を楽しませた和菓子は、今も変わらぬ味わいで私たちを魅了し続けています。今回ご紹介するのは、五家宝草加せんべい芋恋10万石まんじゅうの4大銘菓です。第一章五家宝江戸の風情とともに受け継がれる宝餅。まず最初にご紹介するのは、熊谷の名物五家宝です。もち米ときな粉と糖蜜だけというシンプルな素材で作られる素朴な和菓子なんですが、その歴史は江戸時代の文政年間1818万1829年にまで遡ります。当時御用しみ棒として売り出されていたものが始まりと言われていて、五穀は家の宝であるという願いを込めて五家宝と名付けられました。実は五家宝は埼玉三大銘菓の一つとも言われる名品。一本一本職人の手により作られるこだわりの一品なんです。製法もお店によって異なり、それぞれに特徴があります。例えば堀内製菓さんでは、明治20年創業以来130年以上も五家宝を作り続けていますし、紅葉や本店さんは江戸時代より一貫して五家宝の製造に携わり、原材料から全て自社で製造しています。花包さんのような明治創業のお店もあり、それぞれに伝統の味を大切にしています。食べ方のポイントは、手でちぎって食べること。そうすることで、もちもちとした食感と、きな粉の香ばしさが口いっぱいに広がります。最近ではきな粉だけでなく、抹茶、あんず、ごま、アーモンドなど様々な味わいが楽しめるんですよ。まさに小さな宝物といえる、埼玉の誇りの一品です。第二章草加せんべい旅人が愛した江戸街道の風物詩。続いてご紹介するのは、パリッとした食感で全国的にも有名な草加せんべいです。草加せんべいの歴史は江戸時代にまで遡ります。日光街道の宿場町として映えた草加宿。そこで旅人相手の茶店を営んでいたおせんという女性が、余ったお団子を潰して焼いたのが始まりと言われています。米どころだった草加では、余った米を保存食として団子状にして乾かしたものを作っていましたが、それを宿場町の旅人に売るようになったのがきっかけだったんです。本来は塩味だったんですが、利根川沿岸で醤油が作られるようになると、焼いたせんべいに醤油を塗る醤油せんべいが人気になりました。大正時代には天皇にせんべいが埼玉の名産品として献上されたことがきっかけとなり、天皇家が召し上がった美味しい草加のせんべい草加せんべいとして名称が全国に広まっていきまして、面白いのは草加せんべいの定義。公式に認定されるには10年以上の経験を持つ伝統産業技師が製造していること、地域産のうるち米を 100% 使用していること、押し瓦を使用した手焼き、またはそれに準ずる押し焼きの製法であること、この3つの条件を満たす必要があるんです。硬さとパリパリ感が特徴の草加せんべいは、醤油の香ばしさと相まって、日本人の心をくすぐる懐かしい味わい。基本の醤油味に加えて、海苔、ごま、ザラメなど様々なバリエーションが生み出されてきました。今では甘い系のせんべいまであって、幅広い層に愛されています。また、草加市内には手焼き体験ができるお店もありますので、ぜひ一度訪れて、本場の味と文化を体験してみてくださいね。第三章芋恋昔ながらの技と斬新な発想が生んだ川越銘菓。3つ目にご紹介するのは、比較的新しい埼玉名物芋恋です。芋恋は1996年に川越市の老舗和菓子店家正味二門が開発したまだ若い銘菓ですが、その人気は凄まじく、今や川越市を代表するお土産として定着しています。名前の芋恋は芋を恋しく思うという意味と、芋恋芋小餅という言葉から来ているとも言われています。このまんじゅう、実はとっても斬新な発想から生まれているんです。輪切りにしたさつまいもと粒あんを、山芋ともち粉を使った生地で包んだ、まさに和のスイーツ革命児。茨城県の契約農家から飛び寄せたさつまいもを皮むきからカット、包みまで全て手作業で作っています。一つ一つが職人の手のぬくもりから生まれているんですよ。食物繊維も多く含まれていて、お腹にも優しい一品です。芋恋の魅力は何といっても、温めて食べた時の絶品の味わい。ふかすか電子レンジで温めることで、さつまいもの自然な甘みと粒あんの上品な甘さが絶妙に調和して、もちもちとした生地の食感と一緒に口の中で広がります。
埼玉県からは彩りの国認定優良ブランド品としても認められ、小さなお子様からお年寄りまで幅広い層に愛されています。川越に行ったら絶対に食べていただきたい一品です。第4小10満席まんじゅう版画家も惚れ込んだ究極のとろろまんじゅう。最後にご紹介するのは、うまい、うますぎるのフレーズで知られる10満席まんじゅうです。この10満席まんじゅうは、終戦直後の昭和20年に埼玉県行田市で誕生しました。名前は江戸時代に行田市にあった乳藩の石高10万石にちなんでいます。製造する10満席福さ屋は福茶屋という和菓子店として1952年に創業。その後1960年に社名を改めました。このまんじゅう、実はとっても贅沢な素材で作られています。こしあんには北海道十勝産の小豆を使用し、川苦なら天桂木山産のつくね芋と新潟県魚沼産コシヒカリの粉を使ったとろろ皮を採用。すべて厳選された材料で作られる一品なんです。一番の特徴は、小麦粉よりも芸粉を多く使用した皮。つくね芋とべいの風味が感じられる独特の口当たりが魅力です。見た目は小ぶりで、白い皮20満席と焼き印が押されています。食べてみると、薄皮の中にたっぷりと滑らかなこしあんが詰まっていて、皮が餅のように柔らかい独特の食感がたまりません。保存料や添加物使用のため、賞味期限は56日と短めですが、それだけ素材本来の味わいが楽しめます。そして何といっても有名なのが、世界的な版画家宗像志講師がうまい、うますぎると評したというエピソード。実は宗像氏は10満席まんじゅうを食べた際、うまい、行田名物にしておくにはうますぎると言って6個も立て続けに食べたそうです。その言葉がそのままキャッチフレーズとなり、1979年からテレビ CM で使われ続けているんですよ。埼玉県内に多くの直営店を展開し、今や埼玉県を代表する銘菓として広く愛されています。エピオーグ4大銘菓で巡る埼玉の旅。いかがでしたか？埼玉が誇る4大銘菓の魅力、伝わりましたでしょうか？五花宝のもちもち食感ときな粉の香ばしさ、草加せんべいのパリパリ食感と醤油の風味、芋恋のさつまいもと粒あんの絶妙なハーモニー、そして10満席まんじゅうの柔らかな皮と滑らかなこしあん。それぞれに歴史と伝統があり、そして何より職人の技と心意気が息づいています。これらの銘菓は単なるお土産ではなく、埼玉の歴史と文化を今に伝える大切な宝物なんですね。ぜひ機会があれば、実際に埼玉を訪れて、本場で味わってみてください。各地の老舗和菓子店を巡る旅は、きっと心に残る思い出になること間違いなしです。今回紹介した銘菓、あなたはもう食べましたか？どれが一番食べてみたいですか？コメントで教えてくださいね。それでは、また次回のグルメ旅でお会いしましょう。